玉ねぎ、人手のようにレンジに配置し、ポン酢70ミリリットル、これをねスライスした、いい感じだよね。ほったらかしミネストローネ1人分102円。材料です。鶏胸肉が驚くほど柔らかいので、胸肉がおすすめ。でも、シャウエッセンもおすすめ。胸肉はそぎ切りにします。玉ねぎは丸ごと入れちゃいます。食べやすいように十字に切り込みを入れましょう。じゃがいもも丸ごと入れちゃいます。男爵使ってるけど煮崩れしやすいので、じゃがいもを求めるならメークインがおすすめです。人参はめっちゃ大きめの乱切り、キャベツは4分の1の姿のまま芯のところに切り込みを入れます。黒ずんでるところだけカットすれば芯もいけます。空っぽのお釜にキャベツ、じゃがいも、人参、玉ねぎ、胸肉を入れて、固まらないようにばらして、トマト缶1缶、にんにくチューブ7センチ、コンソメ固形3個、塩コショウ5振り、水トマト缶 2.5 杯分入れて、お釜の一番上のメモリーを超えないようにしましょう。炊飯器にセットして腹通炊きでスイッチオン。あとはほったらかしで OK です。炊き上がったらこのまま30分放置します。蓋を開けて、キャベツもホロホロなのがわかるね。スプーンで味見をして、薄いと感じたら塩コショウを振って調節、混ぜ混ぜすれば出来上がりです。男爵が煮崩れしてしまいましたね。メークインだと煮崩れしにくいです。直径30センチの大鍋に1本いっぱいできました。牛ナスのごま和え1人分45円。材料です。ナスは先っちょを取り、1個ずつラップに包んで人手のようにレンジに配置し、600ワットで6分チンします。その後放置して粗熱を取り、ラップを取っててっぺんから裂いていきます。これが結構楽しかったです。これが1本分で、これで5本全部です。そこに砂糖大さじ2、すりごま大さじ1、醤油大さじ2を入れて混ぜ混ぜして、混ざりにくいのでゆすってもよき。このくらいなじめば出来上がりです。調理時間は10分です。冷蔵保存で4日、冷凍保存で10日持ちます。タッパーは台を使用です。冷やして食べるしなになります。炊飯器で切り干し大根1人分27円。材料です。切り干し大根はパッケージの表示通りに水で戻して水気を切ります。炊飯器の中に入れておくと楽です。人参は太めの千切りにします。椎茸は薄くスライスします。ちくわは細めの斜め切りにします。ここに人参、椎茸、ちくわを
入れて、砂糖大さじ1、めんつゆ70ml、水100ml を入れて、ゆらゆらして混ぜ混ぜして、ぐおんぐおんもして、炊飯器にセットして、普通炊きでスイッチオンします。はい、切り干し大根が炊き上がりました。一回ちょっと開けてみましょうか。ふっくら炊き上がってますね。で、このまま再度蓋をして30分放置します。味を染み込ませます。はい、30分経ったので炊飯器お釜を上げてみました。ではこれ混ぜ混ぜします。うん、すごいね。トングでこう触った感じ、切り干し大根がこうなんつうの、みずみずしくてこうふっくらしてる感覚がこうトング感覚でわかりますね。で、これをねタッパーに詰めれば出来上がりです。最初ね、調味料を入れた時に少ないからそこが焦げちゃうかなって心配だったんだけど、全く問題なかったので良かったです。ザ・スタミナ豚バラのニラポン和え1人分108円材料です。豚バラ肉は7センチの長さにカットしてあります。ニラはみじん切りにして大きめのボウルに入れてあります。沸騰した鍋を用意して豚バラをドバドバっと入れます。くっつかないようにバラしながら火を通します。すぐに火が通るので場所離れないように放置しないようにしましょう。もうほら1分ぐらいで、いや1分してないな、30秒ぐらいでもう火が通ったよーって、ふにゅふにゅってこう豚バラが、あれ出ちゃった、豚バラがねふにゅふにゅってこうこういうふうにこうよれてるサイン出してるから、ほぼ火が通ったんで、ニラが入ったボウルに豚バラの水分を 1,2,3,4,5 回ぐらい振って落として、ニラボウルの中へ移動します。そこにすりごま大さじ2、ポン酢 70ml 入れて混ぜ混ぜ、豚バラが刺さりやすいな菜箸に、混ぜ混ぜすれば出来上がりです。これ混ざりにくいな、トング登場。これちょっとポン酢足りないな、ポン酢追加、ポン酢100ぐらい入れてもいいね。 100ml 入れます。うん、美味しそう。わあやば、これで出来上がりです。調理時間は20分です。冷蔵保存で3日、冷凍保存で10日持ちます。タッパーは台を使用です。暑い時は冷やしたまま、寒い時とか温めて食べたい時は500ワットで4分30秒、600ワットで4分チンしましょう。これをねスライスした玉ねぎの上か、火を通したもやしの上に豚バラと、あとこのニラの順に乗せて食べるといいと思う。美味しいと思う。こんな感じでさ、こうニラがこう細かいニラとごまが合わさって、かつ豚バラの油がさ照りを誘ってるというかと思うと、ティヤーって感じだね。どういう音、どういう声みたいな感じで、ティヤーって何みたいな、なんか小島よしおみたいうんって感じで美味しそうです。やみつき無限蒸しキャベツ1人分8円材料です。キャベツ4分の1個は食べやすい大きさに手でちぎります。耐熱ボウルに入れてラップをかけて
600ワットで3分30秒チンします。下の方に溜まった水分をキッチンペーパーでしっかり吸い取ります。和風だし小さじ1、砂糖小さじ1、白ごま大さじ1、にんにくチューブ5センチ、ごま油大さじ1、お酢小さじ1、醤油小さじ1入れて混ぜ混ぜ、あえれば出来上がりです。盛り付けたらこうてっぺんに細かい刻んだ鷹の爪飾るとすごく見栄えいいかも。うん、いい感じだよね。なんとか押し込んでニトリのガラス容器に入りました。でこれね、あのごま油とあとお酢がポイントかな。ちょい酸っぱさで食欲増進して、でごま油ですごくこう照りがねキャベツ全体にかかるんで、もう本当になんかおつまみにもパクパクいけるね。でキャベツだからカロリーも低いし、ダイエット中のかっこ私なんかもパクパクいっても大丈夫です。人参とツナのラペ1人分25円、材料です。人参はスライサーでシュッシュしてあります。皮ごとやっちゃって OK です。皮にも栄養入ってるからね。ツナ缶はオイルを切ってあります。人参ボールにツナ、ニンニクチューブ2センチ、塩小さじ半分、砂糖小さじ半分、お酢大さじ1を入れて混ぜ混ぜすれば出来上がりです。ちょっとね馴染むのに2時間ぐらい冷蔵庫で冷やせば美味しく召し上がれるはずです。これ入るかな。あ、入れそうだね。多分馴染むともうちょっとこうかさが減るからぴったりだね。パッチリだこれ。こういうのをなんていうか知ってますか。シンデレラフィットと言います。でこれも召し上がる時でいいのでパセリをかけて、これで出来上がりです。レストランのようなチキンソテー1人分117円、材料です。鶏もも肉2枚は余分な脂肪を取り除いて火が通りやすいようにこういうふうにこう切り込みを入れて半分にカットします。フライパンに皮目を下にしてもも肉を入れて強火にかけて、時々この皮にこんがり焼き色がつくように押し焼きしていきます。鶏もも肉にはね油があるので最初に油は敷かなくて OK。 塩コショウを3振り4振りずつして焼いていきます。4分半焼きました。でこんな感じでこんがり焼き色がついたらひっくり返して蓋をして弱火にし、このまま5分放置します。焼いている間にソースを作ります。粒マスタード大さじ 1.5、 マヨネーズ大さじ3、粉チーズ大さじ2、蜂蜜大さじ3入れて混ぜ混ぜします。これで完成です。簡単。5分経って鶏もも肉に火が通っていればこれで火を止めて出来上がりです。召し上がる時にお皿にもも肉を盛り付けて先ほど作ったソースをかければ出来上がりです。保存するときはねこのように鶏もも肉とソースと別々に分けて麺とコーンの
ソテー1人分29円材料です。ピーマンは半分に切ってこのようにこう繊維に逆らって横に1センチ幅にカットします。それをこの耐熱容器に入れてあります。蓋をして600ワットで3分チンします。いってきます。ドン。チン終わったらコーン半分入れて粗挽き胡椒小さじ半分、ニンニクチューブ3センチ、塩小さじ半分を入れて混ぜ混ぜして出来上がりです。こうニンニクチューブ全体に回るように混ぜてね。油使わないからヘルシー、うん。調理時間は10分です。冷蔵保存で3日、冷凍保存で10日持ちます。タッパーは小を使用です。温めるときは500ワットで2分、600ワットで1分30秒チンしましょう。胡椒にやられたから。ということで、油を使わないヘルシーソテーでした。豚こまでプルコギ風漬け1人分89円、材料です。ニラは5センチの長さにカットします。人参は薄めの短冊切りにします。長さはニラと同じ5センチで、玉ねぎは薄くスライスします。大きめのフリーザーバッグに醤油大さじ2、料理酒大さじ2、ごま油大さじ2、水 30ml、砂糖大さじ1、コチュジャン大さじ1が、なかなか落ちてくれません。ニンニクチューブ5センチを入れて、もみもみして、豚こまを入れて、またまたもみもみします。このくらいまで馴染んだら、その上にニラ、玉ねぎと人参を入れて、整えて空気を抜いて、封をすれば出来上がりです。作業時間は10分です。冷蔵保存で3日、冷凍保存で14日持ちます。直径28センチのフライパンにそのままドボンして、強火にかけます。固まっている豚こまを菜箸でほぐして、このように豚こま内、お野菜外になったら蓋をして10分蒸し焼きにします。10分経ちました。豚こまをほぐして混ぜ合わせて、火が通っていれば火を止めて出来上がりです。調理時間は15分です。結構量がありますね。このお皿、我が家で一番大きい直径30センチほどのお皿なんですけど、こんもり盛り付けられてます。仕上げに白ごまをかけるとプルコギ度が増しますよ。白米おかわり必至なので、いつもよりも多めに炊いておかわりに備えましょう。どんぶりにしてもいいね。鮭の焼肉のタレ漬け1人分95円、材料です。小さめのフリーザーバッグに生姜チューブ3センチ、焼肉のタレ 70ml 入れて、鮭を入れて
空気を抜いて封をして20回もみもみすれば出来上がりです。調理時間は5分です。冷蔵保存で3日、冷凍保存で14日持ちます。食べるときはフライパンにクッキングアルミホイルを敷いて、中火で片面5分ずつ焼けば召し上がれます。焼肉のタレが万能調味料だと鮭で証明しましょう。チンゲンサイとコーンの塩炒め1人分29円。材料です。チンゲンサイは5センチの長さにカットします。それを大きめの耐熱ボウルに入れます。ここにコーン缶半分、鶏ガラスープの素小さじ1、塩コショウ3振り、ごま油小さじ1入れて混ぜ混ぜして、ラップをかけて端っこを少し開かして600ワットで3分チンします。はい、あとはね、もう混ぜ混ぜすればこれで出来上がりです。もうね、レンチンする前に味付けもしちゃったので、はい、簡単でした。チンゲンサイの葉っぱのところがこうまだ熱が火が通ってないんじゃないのって、見える場合がね、まあ多いと思うんだけど、混ぜ混ぜしている時に結構熱が回るので、特にそこは問題ないです。結構チンゲンサイの切り方もね、結構迷ったりする人多いと思うんだけど、まあ買ってきた状態の時に下からまあ 0.5 ミリぐらいカットして、であとはこのくらい5センチにカットして、縦に4つにカットすればこんな風に芯の部分もね、チンゲンサイは美味しくいただけるので、カットトライしてみてほしいです。最後までご視聴いただきありがとうございました。次回のテーマは1週間作り置き、パパッと作り置きを予定しています。インスタグラムリニューアルしましたので、ぜひフォローお待ちしています。他にナディアサイト LINE 公式アカウントもやってますので、ぜひお願いいたします。